皆さんこんにちは、リンタです。いつも動画をご覧いただきましてありがとうございます。この度7月1日にチャンネルが3周年を迎えるということで、ちょっとまたご挨拶としておしゃべりさせていただきたいなと思います。あまり長くはならないと思いますのでね、ぜひ最後までお付き合いください。3周年ですか。長いですねよくやってきたなと思います。本音で言うとね。そして皆様もよく聞いてくださっているなと思います。ありがとうございます。X や YouTube でもいつもコメントいただいて本当に元気もらってますし、それがなくてもね、聞いていただけるだけで自分の作ったものの存在価値が認められていると感じますので、本当にリスナーの皆さんには感謝しかありません。これはまず最初に伝えたいです。皆様本当にいつもありがとうございます。これを最初に言いたかった。言えた。よかった。ということで今日は何喋りましょうかねそうですね、今のところおかげさまでチャンネル登録者様が900人を超えてですね、欲を言えばこの周年までに1000人いけたら嬉しかったんですけど、それはさておきですよ。900人って結構すごいと思うんですよね。だって私完全にゼロから始めたので、でもそこからなんかポツポツといろんな方が見つけてくださって、今では900人の方々に囲まれてやっているという、なんということでしょうということでね、次なる目標は一応チャンネル登録者数1000人なわけですよ。区切りかなと思ってるので、なので1000人いけたらどうしようかなっていう、どうしようかなじゃないか、どうしたいか、何をしたいかという私の計画をですね、今日はもうとつとつとお話ししていきたいと思います。これ X でももうすでに言ってるんですけどね、まだ見てない方もいらっしゃると思いますので、改めて昔やったんですけど、あれなんでやったんだっけ。500人、いや違うな、1周年の時か。1周年の時に皆さんから質問をたくさん募集して、私がひたすら答えていくという質疑応答動画を作って、あれ楽しかったんですよね。プレミア配信にしましたので、みんなで一緒にね同時に視聴して、そこに私も参加して一緒にコメントしたりしたので、リアルにみんなと一緒に同じ番組見てるというか、あれ楽しかったのでまたやってというお声もいただいてますので、それやりたいですね。まず皆さんまた私にいろいろ質問していただけますかね。相談でもいいですよ。相談受けるの得意ですあとはいよいよですね、メンバーシップというのを私も始めてみたいなっていう思いがあります。条件で言ったらもう今も解説はできるんですよ。ただそちらを始めると、そちらの方にも労力を使わないといけなくなってしまうので、それでね本来の1000人登録者を目指すというところが倒れてしまったら、ちょっと本末転倒かなと思って今やってないんですけど、メンバーシップを開始したいと思っています。それで何するかって言ったら、私ラジオやりたいんですよ。なんか昔から自分でラジオやるのすごい憧れてて、結構喋ること自体は好きなんですよね。一方的にこっちからだから配信じゃないのそこはって思われると思うんですけど、あえて私はラジオをやりたいんですよ。それこそ最初は様子見つつになると思いますけど、メンバーの方からねお便り募集して私が答えていくみたいな一般的なラジオ番組をメンバーシップ限定でやりたいなって思ってます。つまんないかな私はやりたいんだけどなので、そしたらね定期的に私も喋るようにはなるので、ちょっとは身近な存在になるのかなみたいな、皆さんにとってね。今なんかよくわかんない人じゃないですか。たまになんか歌ってんなみたいな個人的にはもっと身近な存在になりたいなと思っていて、そのためにもラジオをやるのが私の夢だったというのもあって、やってみようかなって今考えているところです。もしそれが実現したら皆さんぜひ聞きに来てください。あとは人気のある過去動画のですねリマスター版も出したいんですよね。いくつかあるんですけど、フレスベルグの少女を筆頭に結構皆さんに人気のあるものを特にピックアップして、今の私のできうる技術でもう一回綺麗に音を直してですね、それを公開したいなっていう思いがありますので、それもメンバーシップの方で公開できたらいいなってちょっと考えてます。
ということでね、メンバーシップの活用方法って今のところ一人ではこれだけしか案が出てないんですけれども、もしこんなことやってほしいとか、こういうのおすすめだよとかありましたら、ぜひ教えてください。私無知ですのでよろしくお願いします。はい、あとは、オリジナル曲を出したいと思います。こちらも何度か言ってますが、今のところ手元にちょっとドラフトとしてあるのが、風花雪月のね、ディミトリ、私の大好きなディミトリをイメージしたオリジナルソングと、ペルソナ3のゆかりをテーマにしたオリジナルソングが、手元にあるので、それを出したいなと思っています。実はね、チャンネル自体を OAC っていうのにしたくて、オフィシャルアーティストチャンネルというものなんですけど、一種のこの人アーティストですよって認めてもらう称号みたいな感じになるのかな。音楽チャンネルですよっていう証明、それに認定してほしいというのもあって、オリジナル曲を出していきたいと思います。音楽チャンネルだという風にまだアルゴリズムに認識されてないような気がするので、そこをちゃんとやったら何かちょっと変わるかなというのもあるし、オリジナル曲は自分でも今後も定期的に出していきたいと思ってるんです。私今まで数々の名曲をね、それこそもう世界中の人が知ってるようなゲームの名曲をカバーしてきたんですけれども、やっぱね、そういう一流の音にずっと触れていると、なんか自分もなんかやりたいってうずうずしちゃうんですよね、不思議と。もちろん皆さんのお目当てはゲーム音楽のカバーだと思いますので、もちろんそれはやりますよ。それが主流で、というかこれから目白押しですからね。まずファイアーエムブレム新作出ますね。それからゼノブレード出ますね。あとペルソナ4リバイバル、そしてついに出てきたペルソナ6、そちらも皆さん多分楽しみにしてくれてるんじゃないかなと思いますので、曲を確認でき次第両曲がたくさん詰まってると思いますので、そちらもカバーするでしょう、間違いなく。そしたら聴いてくださいね。たまにこうオリジナルぶっこんでくるみたいな感じでやっていこうかなって思ってます。チャンネルの方針としては、たまになんか知らないオリジナルの曲が流れてきたら、なんか作ってんなと思って聞いてくれると嬉しいです。でね、私いろいろ自分に問いかけた結果、多分私が目指してるのってアーティストじゃなくって作家系なんですよね。というのも、作家となるとそれこそもう本当ゲームのコンポーザーですよね。そのテイストに合わせてどんなジャンルでも作るみたいな、いろんな曲調を作る、皆さんやってらっしゃいますけど、一人の方がいろんなジャンルの音楽いっぱい作って、それが全部名曲でみたいな、なんか冷静に考えるとなんかすごいことやってるなって思って、私の本筋も多分そこなんですよね。私の軸ってゲーム音楽にあるんですけど、そのゲーム音楽作家の方々って何でもやるじゃないですか。もうそれこそ職人ですよね。で、自分もそうなりたいのかなって最近気づき始めたので、オリジナル曲を出すにしても多分ジャンルはバラバラだと思います。というかバラバラにしたい。いろいろやりますみたいな感じで作っていけたらいいなと思ってます。なのでその時その時の曲の感じをね、楽しんでいただけたらいいなと思って、今どんな曲作ろうかなと思って手元でいろいろ持ってはいるんですけど、とりあえず1000に行かないといけないのでね。ただその到達した暁には自分がゼロから作った曲を皆さんにお届けできれば、ちょっとでも聴いてもらえればいいかなと思っております。はい、そんな感じですかね。以上、1000に到達したらやりたいことまとめでした。そんな感じです。今頭の中で考えてることはね。では今回のご挨拶はここまでとさせていただきます。最後になりますが、皆様いつも本当に私のことを支えてくださってありがとうございます。私もその思いに応えられるように、気を抜かず一生懸命これからも自分の作れるものを作っていきたいと思いますので、今後ともぜひ応援の方よろしくお願いいたします。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。